はい、皆様こんばんは、ニュージーです。髪型がね、なかなか。はい、これでいきましょう。はい、ニュージーです。皆様、質問です。サンドイッチは食べてますか？はい、今日ね、サンドイッチ食べまして、サンドイッチすげえなーって思った日でしたね、今日は。だってあれさ、いろんな味できるでしょ。卵挟んだりさ、ハム挟んだりさ、チーズとかさ、ジャムとかさ、肉とかさ、いろんなトッピングできるでしょ。サンドイッチすげえなーと思って、もうこのなんか、この感じをね、もう皆さんにこう、ペッペペッペッペってことですね。はい。いやー、皆様のね、一番好きな味なんですかね、サンドイッチでね。私はね、やっぱり卵ですよね。卵味がやっぱり一番好きですね。とりあえず、何かご飯買うときにさ、サンドイッチ目についたら、とりあえず卵味を取りますよね。卵がやっぱり私好きですね。皆さんはね、何が好きですかね。ジャムですかね。例えばブルーベリーとかね。いちごジャムとかね、いろいろありますよね。いろんなサンドイッチをね、もう食べた今日はそういう日でしたね。そしてこうサンドイッチのこう魅力にペッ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 って本当もう取りつかれた一日でしたね。本当ね。だからね、皆さんね、もうサンドイッチをね食べてくださいよっていうことをね、私は言いません。いや、あの、私が言うことできませんけどね、やっぱサンドイッチもやっぱおすすめですよね、皆さん。はい。サンドイッチうめーっていう動画ですね、今日は。はい、よろしくです、どうも。